Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 3, 100 Poets, 1 Verse. Module 13. Poem 34 to 36. Presenting human emotions, loneliness in human world and appreciation for nature. UGC EPG Pathshalae Yokoso. Deri Daigaku Higashi Asia Kenkyu Kano Unita Sachidanand to Moshimasu. Paper 3. Hyakunin Isshu. Module 13. Uta 34から36まで。人間の感情を表す。人間世界の孤独感と自然への関心。学習目的。本モデュールでは、大倉百人一首の第34番の和歌、第35番の和歌、第36番の和歌について学習します。まず、キーワードを見ましょう。高砂の松、昔の友、奈良な国、人はいさかに匂いける、まだ酔いながら、雲のいずこに、月やドルラン。はじめに、第30番の一首は、藤原の沖風の和歌であり、老齢になって、親しい友人なしの孤独感を詠んでいる歌です。次の35番の和歌の歌人は木の貫之であり、移ろいやすいのは何よりも人の心だと呼んでいる歌です。一方、第36の和歌は、清原の深藪の歌であり、夏の夜は短くて月が見えないことを惜しむのを呼んでいる歌です。本モデュールでは3つの和歌は紅葉と白雪の美しさ、静かなし心を描いています。人間世界の孤独感と自然への関心も、この3つの和歌に示されています。まず、repeat。まず、34の歌です。歌を読みます。誰をかも知る人にせも、高砂の松も昔の友ならな国。この歌を旧仮名遣いで書くと、誰をかも知る人にせも、高砂の松も
昔のともならな国というふうに書きましたが、これをも見て、ちゃんと理解して読んでいってください。出典公金集17雑情大知らず990。次は鑑賞ポイントですが、年老いて話す相手もなく、一人きりの自分になった人の孤独と悲哀が示されている歌です。昔から長く生き残っている高砂の松の木だけが見えます。しかし、木に親しい友達になろうと急に言うこともできないことの孤独さ、一緒に含まれていることの美しさも面白いです。親しい友人は長年の交流で育まれるもので、年引いている人にはそうは簡単ではないのです。ですから、この歌は老齢の沈痛な嘆きと悲哀の歌であろうに違いありません。歌の作者は藤原の沖風の生まれた年といつまで生きていたかということは全然知られないのです。36河川の一人になりますが、相模の城など下級地方官を歴任しました。還元に優れたことの名手であったと言われています。歌集に沖風集があります。意味、一体誰を知人としようか。高砂の松も昔からの友ではないのだからな。語釈と文法に入ります。この歌は二句切れの歌です。この二句切れの説明も百人一首の最後のところにありますが、それを見てください。が、む、かかり結びです。知る人、知人、知己。せむ、むは石の助動詞です。高砂、兵庫県高砂市。松の名称で歌枕です。昔の友、昔なじみのある人、昔からの友人。奈良な国、奈良は断定の助動詞、なは打ち消しの助動詞、くは設備語です。には接続助詞が主助詞に転じたもので英単を表します。解説または鑑賞に入ります。年を取り、
昔からの友人が世を去って自分だけが残されて知人もいない寂しさを詠んだ歌です。吉海直人によれば、高砂を仏名詞として山の意味にとるか、あるいは播磨の国の歌枕と限定して解釈するかで2節に分かれています。という現代の解説書では固有名詞として解しているものが多いです。跳訳では、私は年をとって友達もみんな行ってしまいました。これからの人生、一体誰を共にすればいいのかと、高砂を訳していない。次は30号の歌に入ります。まず歌を読みます。人はいさ心も知らず、ふるさとは花ぞ昔のかに匂いける。ここに匂いですね。匂いという言葉が来ましたが、書くときにはほいですが、読むときにおいです。気をつけてください。もう一度読みます。人はいさ心も知らず、ふるさとは花ぞ昔のかに匂いける。この歌を9回で書きましたが、それをも見ていて、現代語の読む歌と旧仮名遣いで書いた歌の違いをちゃんと見ていてください。出典公金集1春上発生に間をずるごとに宿りける人の家に久しく宿らで、ほどえて後に至れりければ、かの家の主、格差だかになむ宿りはあると言い出して、はべりければ、そこに立てりける梅の花を降りて読める。つらゆき42。鑑賞ポイント。移ろうとしているのはいつも人の心なんだと、この歌の主なポイントで、変わらないのは梅の花だと主張されています。春が来ると、開花の時期に梅の花が必ず咲いて、自分の香りを環境に広がすことは決して忘れないのです。作者、紀貫之、866から945年まで生きていて、36歌仙の一人です。公金集選者の一人で、著作に土佐日記、新鮮和歌、歌集に
貫之集があります。地方間を歴任後、樹脂い芸目言の神に至ります。意味、あなたについてはさあ本心なのでしょうか。私には分かりかねます。昔なじみの地で花は昔のまま香ってきますね。語釈、文法、二区切れです。人、言葉、楽器より発声の宿の主人を指す。いさ、知らずにかかる陳述の副詞です。いざとは別語、打ち消しの語を伴い、さ、ないの意味です。ふるさと、なじみの場所、ぞける、かかり結びです。花、一般には桜でありますが、ここでは香りとあるので、梅、匂い、嗅覚だけでなく、視覚的な美しさについても言うことです。解説鑑賞。言葉書きは発声、長谷寺にも出るたびに泊まっていた人の家に長い間泊まらず、久しぶりに泊まってみたところ、その家の主人が、この家はこの通りありますのに、と、疎遠を責めたので、そこにあった梅の花を追って詠んだ歌の意味です。正岡子規が、人はいさとは、朝は、repeat とは朝儚るいざまと存じぞろうと批判した。この家の主を女と見る折口忍や大岡誠の説がある一方、単なる皮肉の応酬と見る説もあり、橋本武史は紀貫之に対する絶対の信頼感を込めた歓迎の意思表示と解する。年々さいさい花、愛にたりさいさい年々、人、同じからず、大白桃源という漢詩を踏まえ、普遍の自然、梅花と移ろいやすい人の心とを対照的に捉え、なおかつ一瞬の中に人生の無常、英単を養生として内包させていると評します。次は36の歌です。まず歌を読みます。夏の夜はまだ酔いながら明けぬるを雲のいずらこに月宿るらん。
この歌を旧仮名遣いでも書きましたが、それをもう一度読みます。夏の夜はまだ酔いながら、明けぬるを雲のいずこに突き宿る蘭ですが、酔いのいはひと書きますね。旧仮名遣いで。もう一つのところに、ラムを書いて、ランと読みます。もう一度読みましょう。夏の夜はまだ酔いながら、明けぬるを雲のいずこに突き宿る蘭。出典、公金秋三夏月の面白かりける夜、暁型に読める深やぶ166。鑑賞ポイント。まだ夜だと思っているうちに朝になってしまった。夏の夜は短いとともに、朝相手と別れる時間が来てしまったことを惜しむと同時に、一緒にいた時間、あっという間に過ぎてしまったという気持ちも示されていると思います。この歌の作者なんですが、清原の深藪ですが、この歌人の生まれた年といつまで生きていたかということはわかりません。元助の祖父、清少納言の曽祖父で、官位に恵まれず、不遇を読んだ歌が残っています。公金秋に17首2首ことが上手だったということも言われています。意味、夏の夜はまだ酔いだと思っているうちに明けてしまったが、雲のどこに月は宿っているのだろうか。語釈と文法。夏の夜、明けやすく短いのが特徴です。は、区別を表す係助詞。良い、日が暮れてからまだ間もないとき。初夜、初行。ながら、状態の継続を表す接続動詞で、何々のままでの意味です。明けぬる。ぬるは官僚の助動詞、連帯形、宿る蘭。この場合、雲を宿として止まる意味なので、隠れるに相当します。蘭は視界外の事実を推量する助動詞連帯形です。解説または鑑賞を見ましょう。高麗、月宿る蘭の解釈が、眼前に
月があるかどうかで分かれていました。現代では夏の月を通してそれを見る作者の心境を表出した歌、吉海直人、極めて子供らしい感情を歌っている吉井勇、月をアクセサリーに置いて夏の短い夜を誇張して強調するところに主眼点がある橋本武史。心としては夏の夜の秋とはまた違った環境を言いたい。大岡誠などと書されています。跳躍では夏の夜はすぐ明けるから月は沈みきれずに雲のどこかにこっそり隠れている気がするよと訳している。これで3つの和歌な説明が終わりましたが、結論に入ります。このモデルでは3つの歌を通して人間の孤独感、変わらない自然に対する変わっていく人、夜の短さに見えない月を惜しむことが示されています。人間にとって新しい友がどんなに重要であることと自然と月の重要さが表現されています。最後に参考文献も出ていていますが、そういう本などをも読んでいて、この3つの和歌を理解して楽しんでください。